どうぞ。バイクライデーだ。お、バイクライデー。シャミさん初ですか？初めてですね。嘘だ。初めてですよ。本当に？はい。白状もんじゃん。本当に失礼ながら。白状もんじゃん。まだ来たことない人数えてますから。今日はね、バイクフライデー東京でね、撮影させてもらってますね。はい。どんぐらい経ったっけ？オープンしてから6月の頭なんで、もうそろそろ。もう半6月7日とかですかね。本当？ちょっと5ヶ月とかじゃないですか。マジ？もうちょいで5ヶ月。早いね。すごいな。早いっすね。バタバタだね。最近は。最近調子はいいな。いや、調子いいよ。してる。俺は売れてるって聞いてる。調子いいですよ。だいぶ。こんな自転車屋さんの動画で売れてるって聞いてるなんて言うから。そう、でもいっぱいなんかね。いやでもそうですね。ありがたいこといただいてることは聞いてるよ。乗りたいと思ってくれるお客さんが多くて、そうオーダーは結構入ってますね今。普段お店で僕上まで営業しててもバイクライド行ってきましたとか。確かに多いね。マジですか？嬉しいですね。さっき行ってきましたとかね。幡ヶ谷だったらさっき行ってきましたが。めちゃくちゃ聞くよ。めちゃくちゃ嬉しい。だってほら。なんか届いてんじゃん。あ、そうっす。ちょうど大変じゃん。また4パッキンも届いて。この前だってこの前4パッキン4パッキン来てたでしょ。あ、この中にフレーム入ってるんで今日も4パッキン来てる。ああ、何お客様の注文の分とか。そう、前回はストックフレームだったっすけど、今回はもう全部お客様のフレームが。確かに。あなたのフレームが入ってるかもしれない。あなたのフレームが入ってるかもしれません。この中にね4台入ってるんですよ。1箱に。1箱に4台。ちょっと待って。ってことは12台？12台。12台。12台あるし。12台。ありがとうございます。あんま数をね、こうやって言うのもあれだけど。そう、あんな数を言う。そう。でストックもあるでしょ。ストックもあるんで。じゃああれだ。クイックにね、ちょっとオーダー待てだよって方は今がチャンスかもしれない。そうですね。そう。ぜひぜひ。サーリー12台来たらさ、こうなっちゃうもんだってね。そうです。わーすごいこれってなっちゃうもん。すごいね。めっちゃコンパクトにまとまってくるんで。これはすごい。すごいな。じゃあまた新しい展示車とかストックフレームが見れるってことですね。はい。またバンバン組んでいきます。いや楽しみですね。この後ろにあるのはストック。そうです。この辺はストックフレームで、まあ第一便できたものが多いかな。白いダイヤモンドラマがおすすめです僕は。やっぱ白い自転車ってなかなかないからね。なかなかないですね。昔のパグスレみたいな白ですごくいいと思います。確かに。はい。そんな感じが。面白いな。なんか普通にブルーラベに置いてる商品と結構変わんないんですね。そう、割と置かしてもらってます。置かしてもらってます。そう、鍵とかまあ小物を買えるしっていう感じですかね。バイクフライで欲しい人じゃなくても、バイクフライでユーザーじゃなくても、そうフラッと来ていただけたらだでも楽しいですね。はい。今日はね、折りたたみ小停車っていうくくりで、バイクフライデーとブロンプトンをね並べてそれぞれの特徴を話していこうと思います。はい、よろしくお願いします。なので、今日はねバイクフライデー東京で撮影してますね。はい。お願いします。こんな感じでいきます。でバイクフライデー東京はクリントが普段買ってると思うんだけど、クリントはバイクフライデーもブロンプトンもどっちも持ってるもんね。そうですね。今どっちも所有してます。なんだっけ、バイクフライデーの何を持ってるんだっけ？僕はオールパッカーってやつですね。はい。で今日はね隣にシャミ持ってもらってて、でシャミはなんか久しぶりな気がするけど。お久しぶりです。お久しぶりです。そう。シャミはブロンプトンなのね。僕そうですね。ブロンプトン。でちょっと上馬からね来てもらったからちょっと持ってきてもらえなかったけど、そうですね。ブロンプトンの僕は S ハンドルっていうまっすぐなハンドルで変速の数が6段ある S6 っていうやつの種類を持ってます。で実際ね僕も両方持ってて今日並べてるブロンプトンは僕のやつで、シャミと同じ S ハンドル、ハンドル変えちゃってるんだけど、もともとが S ハンドルの2足外装2足のやつ。なんかさ最近違う言い方するでしょ。俺いまだに分かってないの。C ラインとか正直な話すると今はライン別で昔はアーバンとかそういう呼び方をしてたんですけど、今は C ライン、あとは P ライン。あれどうやってやるの？昔はさ簡単だったじゃん。ちょっと S の2足ラックなしみたいなさ S2L みたいな感じだじゃん。M ハンドル6R みたいな感じだった。そうですね。今は何でそれはどうしてんの？それは残ってます。残ってます。じゃあ終わり。ほら。
アーバンとかユーティリティとか、なんか一瞬あったっすよね。その呼び方変えたんですけど。ここに C って入ってるでしょ。今入ってます。あれ入った途端にこれ何ってなっちゃう。でも多分本国側も戻しました呼び方を。分かりやすく。そうなんだ。そうだけど LINE はなんか4つぐらいあって、そう C とか P とか T とかで分かれてて、その中で2足なのか4足なのかみたいなのが。そうなんだ。呼び方は変わってない。P4L とか。今ちょっと俺誰も聞けなくてさ、この2人だったら聞けるからと思ってちょっとモヤモヤをね解消しとこうかな。じゃあ今まで通り呼べばなんとなく。なんとなくそう。はい、OK です。わかりました。今の方がちょっとこう絞られてるよね。そうです。昔はめちゃくちゃ多岐にわたってたけど。はい。よかったです。すみません。雑談マジで。で、今日はこのブロンプトン、いろいろ知らないですけど、もうブロンプトンと、でバイクフライデーはね車種がいっぱいありますね。モデル名がついてて、いっぱいいろんな用途に合ってる車種があって、じゃあこのブロンプトンと比較するのはクリト君何ですか？これニューワールドツーリストっていうモデルです。そう。で、20インチとかなんですけど、ブロンプトンよりもちょっと車輪は大きくて。同じ折りたたみのショーケース車っていうジャンルなんですけど、バイクフライデーの中だとどんなモデルなの？もう一番こうスタンダードなモデルで、ツーリングバイクっていう位置づけなんですよ。なのでそこまで太いタイヤ入らないけど、それなりに太いタイヤが履けて、長く走るのが得意なモデル。なるほど。ちなみにさ、そのクリントが乗ってるオールパッカはバイクライダーの中でどういう位置ですか？オールパッカはパッキング、もうフルパッキングして未舗走路を走るために一応設計されてるバイクなので、形はなんかほぼほぼ似てるんですけど、割と使い方は全然違う使い方ができるかなっていう感じ。今日はこのニューワールドツーリストとバイクライダーのニューワールドツーリストとブロンプトンを比べて、いろいろお話ししていこうと思います。はい、お願いします。じゃあ早速今日はなんかその折りたたみバイク、ホールディングバイクで比べてるので、折りたたみの難易度をちょっと忖度なしでまずは比べてみようかなと思うんですけど、どうですか？はっきり言いましょうか。はっきり言うと、俺はブロンプトンの方が楽だと思う。ブロンプトンの方が楽だと思う。俺もこっちが折りたたみの同じ話にするとブロンプトンの方が楽だと思う。そうですよね。そうです。正解です。実際もそう。実際もそう。理由としてはね、もう全くパーツを外さなくていいっていうところと、あとは折りたたんだ時に全てがこうカチッとこうはまる感じで固定されるんで、ちっちゃさとかもそうですけど、畳んだ後持ち上げれたりとかね。そうですね。性能的にはブロンプトンの方がいいかなっていう感じはしますね。これもね慣れれば簡単なのと、結局さ多分折りたたみの考え方のわかんない。俺2つも2つ持ってるから、そうですね。いろいろ考えたんだけど、多分詳しい人いたら全然違えよって言われるんだけど、ブロンプトンってイギリスじゃん。で多分もういわゆる日常の範囲での折りたたみを考えてるっていうか、例えばオフィスまで持ってってオフィスの机入れるとかで、地下鉄もすごいあれだからさ、日本だとどの電車乗るにもさ入れなきゃいけないんじゃないですか、袋に。でもさ、実際本店行くとさ、みんな畳んで電車に乗せてるの、もうそのままで、多分そういう交通機関がさしっかりしてるじゃん。でなのとプラスで自転車だからこういう畳み方で、バイクフライデーはもうアメリカってさすっごいバカみたいなこと言ってでっかいじゃん。それこそさワールドシリーズなんてさ端から端まで行くでしょ。そうですね。でそれをさじゃあこれにする必要ってあんまないっていうか、確かにここでもうしっかりしたハードケースに入れて、その先で乗れますよっていう旅目的の折りたたみなんじゃないかなっていう気はするよね。そもそもそうですね、作った創設者がスーツケースに入れて持ち運ぶっていうコンセプトで一応作ってるので、冒険やろうってことだよね。そうです。まあそういうスーツケースとかに入れて、でしかもねあるんだもんね、専用のね。ありますあります。そう出てるやつがあるので、スーツケースをまあ何回かねブルーラグのバイクフライデー関連の動画見てくれてる方とか、ヘッドバッジがスーツケースになってるんですよみたいなのがねあるかもしれないですけど、要はこれに入れて、そうです。出先で組み立ててスーツケース引っ張ってみたいな感じだもんね。ロマンありますよね。そう。だからまあそこはどっちがいいとかこっちがいいとかは全然ないかなとは思うけど、実際畳んだら日本だったらさっきも言ったけど輪行袋入れなきゃじゃん。結局そうですからね。でちゃんと入るもんね。入ります。そう全然入る。なんならこのブロンプトン用の
輪行バッグに全然入ったりするので、その辺はあれだもん、フェアウェザーのそうフェアウェザーバッグにも入る。そうですね。そうでも車輪は外さなくちゃいけないんでちょっと難易度高めなんですけど、なるほどなるほど。まあ一応収まるなっていうそうあります。フルサイズの自転車もね結局外さなきゃいけないから、でこれに関しては優劣なしで。そうですね。でいいですね。やりたいことに合わせてって感じ。そう本当そうですね。そう必要に応じて人によってって感じ。でここから他の部分説明していくと、今だとねブロンプトンの方がいいなってなるかもしれないけど、他の部分話していくと全然違うもんね。そうですね。サイズ感って感じか。サイズ感。まあ車輪径とかはね見てもらった通りわかんない。まあサイズ感イコール走行にも関わってくるのかなっていう感じなんだけど。確かに。まあどう？サイズに関してはそうですね。まあ折りたたんだ時のちっちゃい感じはまあブロンプトンの方がちっちゃいんですけど、ブロンプトンってフリーサイズなんですよね。そうなんだよな。もう1個の形しかなくてサイズ展開がないので、そうなんだよね。そうだから極端に言うと180センチの人も160センチの人も同じ車体に乗らなくちゃいけない。めっちゃシートポスト延長してる人いるもんね。そうですね。外国の方とかはチーズの人とか S ハンでもちょっとハンドル高かったり、めっちゃ遠かったりこんなのするんで、そうなんだよね。それがそうだよね。僕らもこうハンドルカスタムしたりとかで、まあできるだけこう乗りやすくはするんですけど、すごいあるね。そうバイクフライデーはもうアメリカでハンドメイドで作ってるんで、もう自分の身長を測って自分のためにこうパイプを溶接して作ってくれる。それはめっちゃいい。だからサイズ展開も幅広いし、まあ本当ぴったりのフレームサイズで乗ることができるっていうのがまあ一番いいかなっていうところはあります。魅力的だね。そうですね。これじゃあワンサイズだからさ、じゃあハンドルをさそういう手前に戻ってきてからハンドルにすりゃいいじゃないと思うかもしれないけどさ、そうするとさ畳めないんだよ。いろいろ弊害が出てきます。弊害が出るからそこはやっぱちょっとなってなるよね。そうですね。だから本当に幅がね。そうですね。もう街乗りって感じブロンプトンは。でもうちょっとこう幅広く遊びに出かけたりとかするんだったらバイクフライデーの方がいい場合もそうありますね。やっぱワンサイズじゃきつくないってことであるもんね。ありますよ。やっぱりその折りたたみをメインに考えられてるやっぱバイクだから、その範疇から出たらなんか。ね、派手なカスタムとかすると、そこに支障が出たりしちゃうのがまあブロンプトンの難しいところだよね。やっぱそのね、やっぱ身長でね合わせて作ってくれるっていうのはすごくいいことだなと思うけどね。走った感じは？走った感じは、絶対こっちの方がいいでしょ。そう俺僕も2つ持ってるからはっきり言うけど絶対こっちの方がいい。こっちの方がいいです。こっちの方がもう癖ない感じはするかな。そう、まあ、ブロンプトンもやっぱ16インチだからちょっとやっぱハンドリングが難しい。そう、最初はふらついちゃう。だってステムゼロだもん。確かに。ステムのゼロ突き出しゼロ度だからもうめっちゃクイックだよね。そうですね。僕もいろんな自転車乗ってきてるんで、まあ言うても乗れるでしょって思ったけど、これで手放し安定できたことない。そう、手離すの確かに怖いです。怖い。まあ離さねえけど。でもまあその手離しても安定するっていうのは結構そのなんか自転車屋さんあるあるだけど、まあすごいよね。そう、結構クイック。なんかね、段差はいで結構おっとってなるんですね。なります。そう初めて乗った方とかも結構こうふらつきながら疾走されたりとかするとやっぱりこうそうですね、乗りやすさでいうとやっぱバイクフライデーの方がこいつはやっぱいい意味でこう普通の自転車とそこまで変わらない乗り心地なので、サーリーのバイク乗るとかと変わんないんですよね。あまり変わんないんですよね。車輪の径も大きいし、まあニューワールドツーリストとかだったらまあ太いタイヤも履けるけど、16インチって基本こんぐらいの太さ。ブロンプトンはそうですね。マックスで多分こんぐらいの太さだから、やっぱちょっとねふらつくし、車輪ちっちゃい分安定しないしっていうのがあるから、そうですね。走った感じはね、やっぱりそのバイクフライデーの方がね好みかな。乗りやすいと思います。やっぱそのフレームもしっかりしてるしね。そうですね。なんかこう合成的な面に関してもやっぱブロンプトンってこのメインパイプの真ん中でここね、そう分割というかパタンってなるんですけど、バイクフライデーはなんかそういうのも合成とかも考えてこの辺全然折りたたみに関与しないんですよね。
後ろのと前だけで完結するようになってるんで、その辺もやっぱり乗りやすいというか、安定して走れる要素なんじゃないかなっていう感じは、そりゃそうだよね。飛行機に乗せたりとかしてさ、あんま行ったことない土地とかさ、行くわけじゃん。そうですね。その時にやっぱ知らない道走る時安定してた方がいいってね。そうですね。そもそものコンセプトが違うかなっていう感じは。そうだよね。見たらわかるっすよね。こっちの方が走破性ありそう。そう確かに見たらこっちの方がしっかり走りそうっていう感じがするので。でちょっと話出たけどさ、そのカスタムするっていう意味で言ってもさ、そのさっきじゃあこのハンドルつけたら折りたたみできないとかっていうのがやっぱ制約がちょっと多くなって、だから逆に言うとよくできてんだって思うよね。そうですね。自社のパーツとかでさ、僕も一回工場行かせてもらったけど、やっぱり自社の製品とか自社でホイール組んでとかってやってたりするから、フーリーとかさ、テンショナーとかさ、これを俺ディレイラーって呼んでるのいまだにちょっとよく分かんないそうよくできてるなって思う。そうです。その代わりカスタムできてるね。そうです。よくできてるからこそできない。こっちはね、バイクライでは汎用性のある。もうこのパーツも今普通にグルラグで取り扱ってるサーリーとかにつけるパーツがもうほぼついてます。車輪は20インチだけど、確かにやっぱどうしてもこういうのブレーキとかもさ、一つ取ってもそうだけど、こういうの見ると羨ましいなって思ってしまう。ブロンプトンでブレーキのカスタムってできないからさ、これだったらシマノとかももちろんだし、ポールとかさ使えます。かっこいい。無理くりになっちゃうもんね。そうなんだよ。なんかハンドルも僕ブロンプトン乗ってて、やっぱ街乗りだからまっすぐじゃなくてちょっと戻ってくるようなハンドル使いたいけど、折りたためないみたいなちょっとモヤモヤがあったんですけど、それをバイクフライデーで今ちょっとスイープバーすごいこの字に戻ってきてるハンドル使ってるんですけど、こういうの使ってもなんか折りたたみができるっていうのはすごいやっぱめちゃくちゃポイント高いんじゃないかなっていう感じはします。多分ね、ブロンプトン好きで乗ってる人もやっぱりそこはモヤモヤしてると思う。ハンドルが実際僕もそうモヤモヤしてるでしょ。だって俺イギリスにさ松本さんと行った時に、なんかその時ねこれじゃなくて、なんか日東のちょっといっぱいこうなっちゃってると畳めたいから、なんか本当にやんわりこうカモメ型になってるみたいなやつ、型番忘れちゃったけど、捨ててったの。そしたら向こうから2メートルぐらいのイギリス人男性ブロンプトンに乗って、それこそさっきのシートポスト上げて、こうすれ違ったタイミングでキュートハンドルっていう本当これ本当の話だから。なるほど。やっぱみんなやりたいんだけどなかなかできなくてもやむ。なるほど。多分ある。めちゃくちゃ面白い。ブロンプトンをカスタムするときにやっぱどこかを犠牲にしないといけなかったりとか、そうなんですよね。折りたたみが少ししにくくなるっていう前提があってのカスタムになってきたりするんで、そこはめちゃくちゃモヤモヤします。モヤモヤするよね。本当松本さんにも聞いてほしいんだけど、イギリスですれ違ったブロンプトン大体ねもうほとんど9割ド純正だったから。確かにそうだからそれでもう完成されてるから、いじる必要本日のやつもいじる必要ないよって言ってるぐらいだから、そこはねみんなあれだけど、やっぱ僕らみたいにめちゃ好きだと、いやここ変えたいとかなってくるから、その欲求を全部見つけてる。そうですね。確かにできると思います。すごいよな、使われてるパーツ全部普通の自転車につくパーツ。そうなんですよね。そう。ちょっと組んでいく上でギア比問題とか重さとかは調整した方がいいと思うので、その辺はちょっと僕らと相談しながらっていう感じになる。承継者特有のね。そうですね。せっかくだから、この今さニューワールドツーリスト前に出してくれたじゃん。これは何、店頭の展示車ですか？これそう展示車でどんな感じで組んだんですか？もうでもせっかくなんで定番モデルをどんな感じで組んだんですか？これ定番モデルだからこそやっぱ乗りやすくっていうのをまず第一に考えて、でそれこそちょっと他の小径車にはできないこと、ブロンプトンに限らず小径車っていっぱいあるんですけど、やっぱりちょっとカスタム性が低かったりとかするんで、もう思い切ってこういう戻ってくるハンドルつけて、これ実際僕も使っててバイクフライデーにすごい調子は良かったんで、ちょっと改めて展示車で使って、みんなが街中でもしっかり使ってもらえるようなセッティングでちょっと組ませてもらったって感じですかね。一応サイズは
これ52っていうサイズ、このトップチューブ、そうバイクフライデーってトップチューブでサイズ表記するんですけど、それ52って聞くとさ、それこそストラグラーとかの52を想像するとすごい違和感があって、そうですよね。これで52なんだね。そうトップチューブがシートじゃなくてトップなんだね。そうです。トップチューブが52なんで、どのぐらいだろうな、160センチないぐらいの方から160センチ後半ぐらいの方まで乗ってもらえるかなっていう気はするんで、まあちょっと気になった方はぜひ乗ってみてご試乗してみてもらいたいかなっていうのはありますね。まあそうだよね。US メイドだから、まあこうやってね、僕らもストックのフレームは用意してるけど、じゃあ採寸してってなっていっちゃうと、まあ少し時間がかかる。そうですね。3ヶ月ぐらい、3、4ヶ月ぐらいはそこから組み立ててって感じで、やっぱご予算感はね、決してね、そうなんけど、まあね、普通にブルーラグで自転車購入しようかなと思ってる方とかだったら、まあ1個の選択肢にしてもらってもいいんじゃないかなっていう感じですね。憧れの US ハンドメイドっていうのがオレゴン州だからね。そうです。オレゴン州でもうパイプカットから1からオレゴン州だからね。何がだよ。ナイキもそうだ。ナイキもそうですね。そうそうそう。ナイキもそうだ。やっぱ自転車好きが一度は憧れるアメリカ製の。だってクリント現場見てるもんね。あ、見てます。そうだよね。行きましたよ。そう。本当に作ってた。本当に作ってました。行くまで疑ってた。じゃあよかったよ。そうそう、すごいよね。極論クリント2台持ってるけどさ、はい、もう今はもうバイクライドばっか。僕そうですね、今ブロックとあんま乗ってなくて、そうオールパッカーがそう気に入ってずっと乗ってますね。まあ確かにな、ここでできない欲求をこっちで満たせるとかってなると、そうです。最近やっぱめっちゃいじってて、なんか自分に合うように、なんかそういう乗り方、この納車してからその自分にぴったり合うまでちょっと整えていくみたいなのが結構楽しいので、確かにそれもいいよな。最初の部分もそうだけどさ、その納車しましたが100点じゃなくて、納車した後に100点目指していくみたいな感じで答え合わせしていく感じってやっぱ他のサーリーとかとも一緒だと思うし、それができるっていうのがね、これ長くしてくださいって言われてもえって座っちゃうよ。そうなんですよ。基本こうなっちゃうもんね。そうなんですよ。そうですね。まあそのあれはありますよね。その代わり畳めるから。使える人によってはこっちの方がいい人もいるし、もう本当に用途どっちがどっちってわけじゃないと思うな。僕らは2つともとりあえず使ってるから。そうですね。どっちにも良さがあるっていうところですね。だけど確かに僕もメカニックやってて自分も持ってるけど、やっぱなんか所有してて楽しいのはそうですね。バイクライダーかもしれない。いろいろできるしね。あそこ変えようとか、そうですね。ここしようとかできますよね。なんでまあね、ちょっとこんな大丈夫。なんか気になるバイクライダー気になる方はぜひバイクライダー東京まで。確かに。ぜひ来てください。幡ヶ谷からいるんで。幡ヶ谷から。はい、近いので。だしやっぱさ、2つ持ってる人に来てるっていうのいいよね。あ、そうか。なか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 いないから分かんないな。デイジさんも持ってますけど。もう何でも聞いてください。でも意外となんかブロンプトン乗られてる方がバイクライダー気にしてる。そうなんだよ。あ、でも面白いね。あると思います。面白い。面白い。同じような人がいっぱいいると思うんだよね。だからぜひどっち持ってる人どうですかっていうのをちゃんと使うイメージとかさ聞かせてもらったら忖度なしでね、こっちの方がいいんじゃないですかって言えると思うので、そうですね。ご相談してもらえたらなとはい、お願いします。思います。そんな感じ？いいですか？いいですよ。はい。ありがとうございました。ありがとうございます。